自分で心房細動のリスクがあるっていうのはチェックできるものなんですか？心房細動は正確に言うと心電図であったりとかそういうものを取らないときっちり診断はできないんですけれども、不整脈があるかどうかとかっていうのは簡単に測ることができます。手首の親指側の付け根のところにですね、指をこう置いていただくと脈が触れると思うんですよね。これがきちんと規則的にやってるか、それとも早くなったりとか遅くなったりとかするかとかですね、不定期になってると不整脈の疑いがありますので、内科で心電図の検査を受けた方がいいですね。